てはこちら、2リッターガソリンエンジンのモデル、そしてボディは、いわゆるセダンですね。はい、まずはゆっくりと走っていきます。どうかな、なんか違う？まずこっちの方がいいですね、エンジンが。まあ、ディーゼルのところでね、まあ、ちょっといった、まあ、ヘジテーションというか、まあ、ちょっとこうトルク変動がね、うん、ある部分はガソリンの方がやっぱり、まあ、簡単的に言ってそういうものがなくてスムーズだねと、まあ、エンジンマウントの硬さとかね、まあ、いろんな要件があると思うんですけど、でしかもまあ、トルクはあるじゃないですか、うん、まあ、2リッターってこともあるんだけど、なんか足りない感じはね。そうですね、そんなにないかなと。でもちょっとそのカト領域の音がいまいち、はい、ね、ちょっといまいちだな。なんかこうスコーンと回っていく感じでもなく、うん、音もなんかちょっとこもった感じ、こもった感じですね。やっぱこう車全体からの音が、うん、簡単に言えば静かになってるんで、そう、ね、余計に気になりますね。ということはそうだね、こっちのディーゼルはもっともっといろんなものが気になるのかもな、などとあるんですか、うん、こっちのディーゼルってないんですね、ここね。やっぱそういうことになるのかなっていうのも、うん、分からんでもないよね、うん、あんまりマッチングがいいような気はしない、うんうん、っていうことはセダンはどういう人が買うんですか、誰が買うんですかね。まあ車はセダンじゃないとねっていうニーズはまだ根強くあるようですし、少なからずありますよね、まあ、うん、まあね、もちろんアメリカとか考えたらね、それは断然セダンなんですけど、うんうん、まあこの走りの、なんだろうね、まあ、いわゆる静かだとか、ね、そういうところで選ぶとしても、やっぱりこのセダンの方がっていうことなのかな。でもちょっとこの音ね、やっぱこもるよね。こもってますよね。ね、マツダスイね、2つボディタイプがあって、うん、お客さんの想定してる部分も違うっていうふうに言ってますけど、はい、走ること走りに関しては同じセッティングだっていうふうに別府さんが言ってましたね。そうですか、ええ、求める走りは一緒ですと、なぜなら人ですからというふうに言ってました。哲学的な話で僕には分かりませんけどちょっと乗り心地こっちの車の方が硬い、うん、ちょっとだけ硬い気がする、うん、これはそのマツダ的ひょこひょこというかひくひくが、うん、まあ、ちょっとあるよね、うん、まあでもなんかね、さっき話してたよね、あの距離で変わっていくだろう、そうですね、うん、この車はまあちょうど、トリップ1000だから多分1000キロなのかな、うん、もうちょっと走るといろいろこなれてくるんじゃないかというようなイメージ。はい、じゃあ続いてはハンドリングロー、もうちょっとだけペースを上げていってみます、うん、なるほど、走りのセッティングは変えてないのね。そう、変えてないって言ってました。タイヤも一緒だね。タイヤも一緒、まあ違い、セッティングは変えてないといってもボディ形状も違えば、特にこれガソリン車ってことはフロントの、うん、軸重というかね、まあ、軽いですよね。軽いのね。もうどう？感じ？なんか重たい感じがするな。そうなんだよね。なんか同じでは、同じ方向を目指したんだと思うけど、うん、同じではない。同じではないかもしれないね。そしてそうだな。なんだろうな。なんか違うぞ。あんなにさっきは。いや、コーナーでロールしても体ぶれないよねとか言ってたけど、この車はなんとなく体持っていかれる感じがなくはないね、こういうところとかさっきもっと楽ちんにこういうところ走ってたような気がする。
という微妙な差はあるのねというところですかね。カワシートでしたよね、さっきのね。そうだよな、カワシートだったな。だからこうやって、まあ、さっきのね、スワックの方で言ってた、ハンドリング、ステアリング奥まで切ってって、どんどんそこにもね、しっかり追従してくる感じみたいのは変わらないかな、うん、あと、ただまあ、後ろが重い感じがあって、なんとなくリアが滑るときは、後ろ側が持ってかれるかもね。うん、できるかもしれないけど、うん、まあハッチの方が軽快なことは間違いないよね。そうですね、うん、まあそれはこういうところでこういう走らせ方をしたからこその話で、正直まあ単体で乗ってうん違うというほど違うわけでもないのかも。特に乗り心地がねこの先こなれてきたならばそういう感じはするかな。さっきの盤石感からすると後ろが持ってかれるような感じはなくはないけど、こういうところは逆にそれを使えばよく曲がるような感じはする。そのどころじゃない。いや、なんかこらえてる感じがするんですね、隣に乗ってて。あ、こっちじゃないですよ、こっちじゃないですよ。お尻とかね、うん、うん、背中とかね、こなんかこう筋肉使ってる感じがするんですよ。そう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 だよね、うん、不思議だねこれね。そうチェックしてみようか、うん、すごいこう微細な差だよね、うん、はずなんだけど。こう低速でもそうな気がするんですよね。いやいや、それは同じだよ、うん、走り出した瞬間から違うもん、うん、なんかこっちの車の方が素直じゃないっていう感じがしちゃうのね、うん、そう思い出すと人間プラシーボもあるから。そう、曲がってハンドル切った一発目からなんかこの車一体感がねえなと思ってしまうっていうところもある。こういうとことかもね、うん、なんか自信を持ってさっきまで適当に抜けてたのに、なんかね、ちょっと神経使ってんだよね。ああ、パイロン抜けるときにね、うん、そうそうそう、蹴っ飛ばしちゃうような気がして、うん、まあ、とはいえ、車だね、こういうとこなんか追従するなとかね、普通に、普通のシチュエーションで乗っていたら、うん、なんかこう思った通り動く車だなって印象は強いと思う、うん、これでも、まあ、ハッチの方がそれはもちろん強いなとは正直思うけど、うん、とにかくまあ思うのはちょっと走りの質がとにかくドーンと上がったことでまた細かいことが気になってきたっていう。そうですね、ね、嬉しい悩みみたいなもんだよね、うんうんうん、はい、続いてはセダンで外周路に入ってきました、セダンの 21NA ですね。今まあゆっくり走ってます。さっきのねディーゼルの車でも通ったとこですけども、やっぱ低速域でねディーゼルちょっとなんかこうヘジテーションというか、まあそういうのがあったのが、まあこの車ねトルク変動みたいなのがあったけど、この車は、まあ、ガソリンの方はねやっぱそういうのはないよねという、
だからもう難しいとこなんですけど、低速でのこうドライビング環境がすごく多い人は、まあディーゼルかガソリンの方がストレスないかもなと思ったりはします。ただこうやってね、まあ、ちょっと速度上げていきますけど、ものすごいパンチがあるわけじゃないんですよね。割とこう平板なフィーリングで、かつちょっと音がこもり気味、まあ多分この音入ってるかなと思うんですけど、ということで、まあ、正直な言い方をするとエンジン自体の魅力っていうのは、まあ、そんなにないかな。せっかくこの時代にね、自然吸気の、まあ、NA のエンジンで、かつね CVT ではなくてこの段付きの、ギアボックスがあるんで、正直ねもうちょっとこう、なんか味があるねパワートレインだったらなという思いはまあなくはないですね。まあ、ただ、まあ、ガソリンだけど、まあまあ余裕はあるし、これね、使いやすい、街中なんかでも使いやすいトルク感は十分ある。特にね、走り出しなんてこんなにガソリンいいんだと思うぐらいあるんで、まあ実用ユニットとしてはまあまあ、もう申し分ないというか、なんですけどね。まあでもアクセラから買い替える人であれ、マツダ3になってね、新しくこの魅力に気づいた人である、やっぱりこうマツダの車を選ぶ人はもうちょっとそういうところエモーションみたいなところっていうのはね欲しいんじゃないかなっていう気はちょっとしちゃいます。一方ね、ハンドリングっていうか、まあそういうシャシー性能に関して言うと、まあ、悪くないですね。とてもピタッとフラットに走って、なんていうんですかね、リラックスできる、車が意図しない動きをね、してしまうことがあんまりなくて、切れば切っただけ曲がるしみたいなところがしっかりできてるんで、あとはこう姿勢のフラット感ですね。まあ乗り心地が、まあ、ものすごくしなやかとかではなくて、むしろこの車ね、ストロークはそんなに取ってないんだとはっきり言ってました。マツダ3らしい走りのフィーリングのためには、あえてその車がこう上下左右、まあ上下かね、前後左右にね、ロールピッチとかを大きくするよりかも、その辺は姿勢変化を抑えながら、その中で、まあその短めのストロークの中で乗り心地を出していくんだっていうことだったんですよね。まあそれはね、まあ理解のこうできる感じはあって、まあなんかピタッと落ち着いてますよね。なんかこう、シトロエンに乗ってる感じよりかはやっぱりゴルフに乗ってる感じに近いすごく乱暴に言うとそういう感じするんですけど、まあ、ね、最初多分テストは三好とかを中心にやったと思うんですが、あとはねやっぱり欧州持ってくならば、やっぱドイツアウトバーンみたいなところが基準だったのかなと思わせるような走りだから、ペース上げていくとなんかその本質みたいなものが見えてきて、すごくね、まあ、エンジンも含めてなんだけど、そんなになんかものすごいファンだなとか、ウキウキするな、ワクワクするなはない、まあ正直言うとないんだけど、でも、なんか車悪くないから、気づけば、あ、こんな距離ずっとノンストップで来ちゃったよと思わせるようなね、なんか多分そんな感じなんじゃないかなと思うんですよね。で、それは、この、結局ね、そういう車は早く目的地に着いたり、疲れずに目的地に着いたりできるから、その車を降りた後の何かやることとかある場合とかね、まあ家に帰るでも仕事行くでもいいんですけど、そういうところは充実した時間になるよねと。まあそういう見方をするならば、まあ、車のコンセプトにはね、ぴったり合ってんじゃないのっていう感じはしますね。
実はねこの車、開発主査がねオーディオにすごいこだわったって言うんですよね。車の中で過ごしてて音楽聴く人は多いでしょうと。でね、彩りのある、まあ、車での生活のためにはいい音楽があった方がいいじゃないかということで、このクラスとしては異例のね、まあ、スピーカーの位置から何から、開発のね超初期段階からしっかりと設計に盛り込んだ車を作ったということで、確かにね今こうボリューム上げてあったのを今下げたけど、下げててもなんかくっきりとなんか音の像がねくっきりと浮かび上がってくるようなオーディオに仕上がってますね。あの車っていろんな音が入ってきちゃうからベシャーっと潰れたような音だと消えちゃうんですよね、ノイズで。でこの車はまあ、エンジン音とかはね、まあ、ちょっとあんまり気持ちよくないななどと言ってしまいましたけども、まあ、その裏でオーディオかかっててそこでねこうエンジン音にかき消されない感じがしますね。まあ、この車はそういう車で、特にセダンはね、いいじゃないですか、こうやっていい音楽を聴きながら、ゆったり流してって、ストレスのない、操縦性を持っていてというので、こう、世界がね、きちんとこう描かれた使われ方だったりするものが、完結しているというかね、しっかりできている車かなという気はしますよね。結局みんな乗りたい車ってこう何が作りたいのか、どんな人が乗ったら気持ちいいのか、どんなシチュエーションで乗ったら気持ちいいのかをすごくね明確な車だと思うんで、もうまさにねそれはよくできてるぞというか、よくまとまってるぞというのを実感しますね。